Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 8, Survey of Japanese Literature, Post-War to Heisei. Heisei has begun. Foundation for the Literature. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Paper 8. Nihon Bungaku no Nagare. Sengo kara Heisei made. Heisei ga hajimatta. Haikei to bungaku. Gakushu mokuteki. Hon mojuru de wa Heisei no shakai to bungaku no haikei ni tsuite gakushu shimasu. Mazu kiiwaードを一度読みましょう。現代文学、近代文学、天安門事件、ベルリンの壁崩壊、規制緩和、自由競争原理、軍事増強政策、財政赤字、双子の赤字、黄金時代、プラザ合意、為替相場、輸出企業、不況の期間、バブル景気、失われた20年、公共事業の拡大方針、金融緩和、低金利政策。はじめに、日本文学史の視点から現代文学という言葉を考慮するならば、1945年の第二次大戦敗戦後の文学ということになります。これはそれ以前の近代文学、西洋の思想、技術、体制を取り入れながら、日本が西洋を模範とした近代化を目指した時期の文学と対比して、敗戦を転換点として述べられています。時期としては、近代文学は玩語を用いて述べるならば、明治、大正、昭和前期であり、現代文学は昭和後期からということになります。師匠の世界では、モダンに対するポストモダンという言葉がありますが、これを援用するならば、ポスト近代文学として述べられていますのですが、現代文学ということになるのだろう。ここで述べている現代文学は、具体的には第一次戦後派の作家たち、野間宏、武田大順、埴谷豊、梅崎春夫、花田清輝らと第二次戦後派の作家、岡翔平、三島由紀夫、安部公房、堀田芳恵、島尾敏夫などです。そして第三の新人たち、安岡正太郎、吉行淳之介、遠藤周作、小島信夫、近藤慶太郎らを指して日本文学史では語られてきました。ここではポスト現代文学として年代としては1980年代以降から、玩語としては
平成時期の日本文学について述べていきます。そのために1980年代の終わりからひとまず叙述をはじめ必要に応じて時代を遡りつつ2010年代の半ば次の現在までの日本文学の流れを基本的には順を追っていきたいのです。およそ80年代、90年代、0年代という10年ごとのくぐりと10年代に入ってからの数年間を対象に述べていきたいのです。背景、日本が昭和から平成へと改元したのは1989年1月8日であります。この1989年は日本社会でのいわゆる黄金の80年代のラストを飾る意味で象徴的な年でもありました。昭和天皇が崩御した昭和64年であり、今上陛下がご即位しました平成元年でもあります。後の総理大臣となる大渕恵三官房長官による新しい元号は平成でありますの発表は激変の時代を象徴するシーンとして記憶に刻まれました。さまざまな出来事が世相をにぎわいました。4月1日に消費税 3% が実施され、ワイドショーがお使いに行った子どもが 3% 分の代金が足りなくて泣いて帰ってくるという庶民を見下すような浅はかなドラマ仕立ての映像を流し、政治ではリクルート議国で自民党不信が広がり、夏の参院選では当時の社会と党首である土井孝子をマドンナに見立てたマドンナ旋風によって社会党が躍進しました。世界では天安門事件やベルリンの壁崩壊、アメリカとソビエト連邦のマルタ会談と国際情勢が激動していく中で、日本の総理大臣は竹下登、宇野修介、海部式と目まぐるしく交代し、世界的な情勢の変化に政治が対応できなくなっていたことを露呈しました。一方、株価は年の瀬の12月29日の大納会において空前の日経平均38,915円という史上最高値に達し、日本経済は絶頂を迎えていました。80年代最後の年に改元されたことは現在から見ると歴史的な転換点となる出来事でありました。日本文学の状態。日本文学の世界ではバナナ現象という言葉が
マスコミで用いられました。吉本バナナのつぐみとつぐみ、白川洋船とエッセイ集パイナプリンもベストセラーとなりました。その他、山田栄美、放課後の音符、崎沢はじめ、少年たちの終わらない夜、長野真由美の少年アリスも若い女性を中心に読者を増やしました。また、春季現象と呼ばれた村上春樹ブームも続いており、そんな中で高橋源一郎がアニメをパロディ化したペンギン村に夜は落ちてと評論集、文学がこんなに分かっていいかしらが人気を得ました。詩人のねじめ正一が高円寺純情商店街が評判を呼びました。すでに堅調になっていたことだが、これまでのように同人誌を非商業誌でのいわゆる文学的な就業時代を経て、文芸雑誌や小説誌へと登場し、芥川賞や直木賞といった登竜門的な海底を登っての新人作家の登場の仕方がむしろ暴流となり、文芸小説雑誌の新人文学賞を受賞して、いわゆる文壇に登場してくることが主流になってきた時期であります。福武商店の海つばめ新人文学賞は、前述の吉本バナナをはじめ、小林教授、佐伯和美、大川陽子などを見出し、講談社の群像は小野頼子、高橋源一郎、中沢圭などを輩出し、文芸春秋社の文学界は木崎聡子、凪慶氏を見出し、新潮社の新潮は加藤幸子などを、集英社のスバルは又吉英樹、笹倉明、原田蒼天などを登場させました。つまり文芸ジャーナリズムそのものが自らの世界の新人を生み出すシステムがこの時期に確立したとも言えるだろうと思います。中でも最も有名な文学賞が芥川賞は、大正時代を代表する小説家の一人、芥川龍之介の業績を記念として、友人であった菊池寛が1935年に直木賞とともに創設し、以降2回発表されました。直木賞は無名新人及び中堅作家による大衆小説作品に与えられる文学賞であります。かつては芥川賞と同じく無名の新人作家に対する賞であったが、現在では中堅作家が主な対象とされていて、ベテランが受賞することが多いのです。
芥川賞は純文学に与えられる賞であり、直木賞は純文学とはカテゴリー異なる小説、娯楽小説や中間小説と言われるエンターテインメント小説に与えられる賞として存在しています。このような芥川賞、直木賞に代表される文学賞を受賞していることと作品の価値とか密接に関係していることも平成期の文学の特徴とも言えるだろう。そのため煩雑な感はありますが、ここでは作家たちが受賞した文学賞もなるべく書き消すようにしていきます。文学作品は社会を映し出す鏡と言われていますが、1989年にこれらの作品が即興的に作り出されたことはないのです。80年代までの文学的な情勢があり、その継続として作品は作り出されている言語が平成になったからといって人々の日々の生活がその日から激変したということはないのです。そのために文学作品の背景としてあった80年代初頭からの日本社会の情勢を見ていきたいのです。1980年代の日本社会、1979年がハーバード大学教授エズラ・ボゲルが Japan as No.1 を刊行します。これは日本から学ぶべきところがあるというアメリカ社会への提言だったのですが、タイトルが一人歩きをはじめ80年代の日本を象徴するフレーズとして定着します。2度目のオイルショックを無難に切り抜けた日本経済は80年代に入ると不況にあえぐ諸外国を尻目にほぼ一人勝ちの状態を迎える自動車やエレクトロニクス、家電をはじめとして製造業が広い分野で強い国際競争力を保持します。80年代はまさに日本の時代だったと言ってよいのです。ロナルド・レーガンアメリカ大統領がインフレーション率と失業率が同時に高まる問題への対策としてレガノミクスと呼ばれる経済政策を掲げました。後の日本にも輸入されることになる規制緩和を進め、自由競争原理を徹底することと強いアメリカ、強いドルを目指すというドル高政策でありました。ドル高と円安はイコールで、日本の輸出にとって有利な円安はアメリカの政策によって維持されていたことになります。その結果、アメリカ国内経済はメイドインジャパンの構成による貿易赤字、経常収支赤字が膨らみ、そして後にソビエト連邦を崩壊へと追いやる軍事総強政策、スター・ウォーズ計画などによって財政赤字が拡大するという双子の赤字が問題となっていました。そこでアメリカが対日貿易赤字の解消策として取った政策が1985年の米英仏制度、日の先進後か国蔵省中銀総裁会議次号での稼働の
円安を是正し、円高ドル安へと誘導していく国際合意でありました。これはニューヨークのプラザホテルで開催されましたため、プラザ合意と呼称され、日本からは後に首相となる竹下登大蔵大臣と日本銀行の住田聡総裁が出席しました。その結果、各国の協調介入により1ドル240円台であった為替相場は半年後には160円台まで急激な円高を引き起こしました。そしてアメリカは日本に対して継続的に経済的圧力を加えてくる歴史が繰り返されることになります。プラザ合意後は為替相場プラザ合意後、為替相場は一気に円高へと向かいました。その結果、1986年の一時期には輸出企業の業績が悪化する円高不況に見舞われ、製造業の土台を支えてきた東京や大阪の町工場が続々と倒産する事態に至ることになりました。ただし不況の時期としてはその後訪れることになります。失われた20年に起こったいくつかの不況と比べると長くは続かなかったのですが、そしてその円高不況を経てバブル景気が訪れます。その規模は戦国屈指の大きさで期間も長い、まさに多くの夢を見ることができた黄金時代でありました。まず日本銀行が当時 5% あった公定歩合を 2.5% へ段階的に引き下げる金融緩和を実施し、低金利政策によって民間企業の投資を後押しました。そして当時の中曽根康弘政権がアメリカから国内需要を拡大せよと要請されたこともあり、公共事業の拡大方針を示し、さらに法人税と所得税を引き下げることで消費と投資を喚起し、内需を拡大する政策を取りました。結論。現代文学と近代文学はどう違うか、また平成時代が訪れることの背景はこのモジュールの中に書かれています。日本社会事情と世界事情の中で日本文学の状態のことを示します。日本文学の世界は吉本バナナ現象という言葉がマスコミで用いられたことの背景と他のベストセラー作品についても勉強しました。80年代はまさに日本の時代だったと言っても良いのです。で、先進諸国によって円高誘導への政策合意がなされたことが後の日本経済の構造までを激変させるきっかけの一つになったと言われています。以上です。